お。ああ。なるほど。おお、これ。出たお長い面切れてるもんかな。すげえな。お、すげえな。はい。これなら行けそうだね。じゃあどこに置いたの？え？キッチン家に置いたの？イエス。もう買う前から不安で、これうちに持ってこれるのかなとか家の前の道路を巻き尺で測ったりしてカーブとか曲がれんのかな行動の幅測ってる大事だよね、大事だよね。あれ帰れないのが一番やばい。本当にもう本当立ち往生したらもうやばい。おお。
っちゃうか。よし。真ん中はちょっとお尻にしないと。こうなってるから。ああ。真ん中はちょっと。はい。はい。素晴らしい、超すごい、作っちゃった、すごいです、ありがとうございます。今日は上田市までソーラーパネルを取りに来ます。住所送られたんですけど、マジでここなのっていうぐらいの山奥で、ね、なんか本当にここなんですよ。こんな山奥にソーラーパネルが置いてあるんですね。はーい、でーす。アート作品みたいになっちゃってるけど、ソーラーパネルをゲットしに来ました。あの、あれ、ランプがあるじゃないですか。これだけギリギリなランプが場所を取ってる。めっちゃこれは珍百景なんですけど。これ何、北川さんのランプなんですか。これ作ってマジですか。やったー、来たー、これだ。はい、これは外へ。お、よし、本当ありがとうございます。あ、あと線どうする。マジですか。ありがとうございます。お、すごい。イエス、ありがとうございます。ほんとないや、これソーラーパネルとかね、ソーラーパネルのカメラアングルも欲しかったし、